電車が発車します。ご注意ください。
「
対って言うと反対してるから、はい、反対でしょ。はい、反対って言うと。じゃあ行ってくる
お下がりください。当駅では水質プランは休日禁止です。ご乗車ありがとうございました。
ラ夜